ようやく起きたね。おはよう。こんな時間までくっすり寝てたね。ん何言ってるの彼女の顔を忘れるなんてひどいね。はい私は数年前に死んだそんなわけないでしょ。なんかそんな夢でも見てたのたく、まだ寝ぼけてるんじゃない 一回変わらってきたらうん。いってらっしゃい。どうさっぱりしたうん。いつも通りいい顔してるね。さすが私の最高の彼氏か。<laughs> どうしたの急に抱きついてきて。いつもは全然抱きついてくれないのに。 え会いたかったうーん。私はいつでもそばにいたと思うんだけどね。なんかいつものかっこいい君とかけ離れて、かわいい君になったね。君って、そんなに甘えてくれる子だったっけまあ嬉しいけどさ。でもさ、何も泣かなくていいじゃない。ん 私はどこにも行ったりしないよ。まったく。こんな君見るの初めてだよ。一体何があったのやら。よしよし。最近仕事忙しかったのかな。あまり疲れを溜め込んだらダメだよ。君は何度も私のために頑張って倒れたんだから。私はもうあんな姿の君を見たくないよ。 大好き私も大好きだよ。今日は珍しいことばかり起こるね。甘えん坊になったり、急に私に好きって伝えてきたり、こんな可愛い君を見られるなんて最高だよ。ちなみにさ、さっき言ってたその夢では、私はなんで死んだの 富士の病ね。君はそのことを知っていたんだね。やっぱり騙せないよね。しれっと現れて、実は生きていたよって言って、騙してやろうと思ってたのに。そう。私はもう死んでるよ。すでにね。でもずっと君のそばにいたのは本当だよ。 私には、もうどうすることもできなかったんだけどね。君は私がいなくなってからも、毎日頑張っていたね。ずーっと見てたよ。今日までずっと。君さ、何度かいろんな女の子に告白されてたよね。なんで全部断ったの私が忘れられなかったから。ありがとね。 私をずっと覚えていてくれて。でもね、君にはまだ誰かと幸せになる権利があるんだよ。本当は、私が君と一緒に幸せになりたかったんだけど、私との思い出を捨てることなんてできない本当すごく嬉しいな。こんな彼氏に愛されて、本当によかった。私もね、 君とずっといたかった。君とまだたくさん思い出作りたかったよ。だから、私は成仏ができなかったんだと思う。まだまだこの世に未練があったから。でもね、もう叶なわない。今日が終わってしまえば、時間が来てしまったら、私は君とこうやって話すことができなくなる。来年がある ないと思うよ。だって私の思い残したこと、君に伝えたかったこと、全部伝えられたから。君にね、最後に伝えたいことがあるんだ。私なんて忘れて、幸せに生きてください。ずっとずっと私を愛してくれるのは嬉しいけど、だからと言って、絶対私を追いかけてこないでね。 私はずーっと君を見守っているから。だから、新しい人を早く見つけて、幸せになってね。って言っても、君は強情だから、私のことなんて忘れられずに、ずーっと一人で生きていくんだろうなって思うけど。わかるよ。何年君と付き合ってたと思ってるのうん。でもね。 いつか会えると思うよ。あの世じゃなくても、もう一度この世で。すぐにはこっちに戻ってこれないかもしれないけど。絶対君にもう一度会いに来るから。だから、これからも生き続けてね。約束だよ。あ、もう時間だ。体がどんどん消えていくよ。最後に。 これでよし。これでもう君は寂しくないよ。だって今度はずーっと空から見守っているからね。ありがとう。今まで私を愛してくれて、本当にありがとう。大好きだよ。私の彼氏くん。またね。